レのソプラノサイズでございます。引き続き、はい、ウスレレのコンサートサイズちょっと弾いてみようかと思います。ラボではもう代表的なモデルになっておりますが、ちょっと紹介していきましょう。まず何といっても特徴はですね、この薄さですね。通常の、まあ、ウクレレのボディの、まあ、半分まではいかないですけども、まあかなり薄いなんですけど、かなりの今聞いていただいた通りの鳴りがですね、この詰まっているわけです。これはもう本当企業秘密といいますか、Gラボのウクレレビルダーモジャ川上氏がですね、研究の末たどり着いたこの Gラボのね、もう技術力というか、この中のね、このブレーシングという中のね、この構造でね、こんだけ音を引き立てている。あとはですね、こんだけボディがやっぱ薄いと、ちょっとボディバランスっていうのは悪くなるんですけど、それもですね、ネックの軽量化とか、このヘッド小さくするとか、ペグを変えるとか、そのね、なんつうのかな、この人間工学に基づいてると言いますか、ものすごいバランスがいいんですね。なのでこれすごくですね、今も、Gラボでも代表するモデルになっております。そして特徴をちょっと今ね、スペックをお伝えしていきますと、このトップ材はアカシアという木材でございます。もうベトナムはですね、このアカシアがもう極上のアカシアがたくさん取れるということで、ベトナムの Gラボ工房ではこんな感じで丸田んぼをですね、もう仕入れて、その中から厳選した木材を使っておりますので、ものすごいいいですよ。そしてこの、ウスレレの場合、このね、バックとサイドはマホガニーという木を使って、ちょっとほっこりした雰囲気の、特徴の木なんですけどね、このアカシアとマホガニーのこのコンビネーションがすごく、このふくよかな、この薄いのにこんな感じの素晴らしい音を、引き出してくれるということでございます。そしてですね、このブリッジなんですけど、このね、ブリッジはガズがデザインしたブリッジなんですけど、これは、可愛い形ですよね。これがまあ G ラボウクレレの特徴のね、一つなんですけど、このブリッジの形状、はい、ちょっと特徴的な。はい、そしてこっち見ていくと、このポジションマークはシンプルなドットという丸いやつなんですけど、これもよく見るとですね、木材なんですよ。これメイプルという木が埋め込まれております。はい、同じようにこっちに行ってもらうと、このヘッドのこの G マークも、これもね、なんと G マーク、メイプルという木材で加工して埋め込んでおります。このペグはね、ストレートの1対1の、ストレートのペグかと思いきや、ギアが入った、こっちを6回転回すと、これが1回転だったと思うな。はい。とにかくこれすごい軽量でね、ものすごいね、高性能なペグがついてて、とにかく軽くてね、使いやすいです。はい。そして、一番の特徴は何といっても、このネックというか、このね、まず握りやすい、押さえやすいネックのこのグリップね、これはすごいこだわってます。そして、このね、もう弦高の低さがすごいです。Gラボウクレレの全てのモデルの特徴でもあるんですけど、とにかくコードが押さえやすく、初心者の方からベテランまで、とにかく弾きやすい。はい。これがすごい最大の特徴かなと。だからもう本当にね、持った瞬間はもう長年使っているように手に馴染むような、そんなウクレレです。そして、このウクレレのもう一個の特徴は、見てもらうとわかるように、塗装がですね、こうナチュラルになってるんですけど、やっぱりすごく薄いんですね。それで、この木本来の鳴りがすごく、出やすいというか、なんですごくこの素朴に見える一本ですけど、なんていうのかな、シンプルですね。ザ・シンプルで、本当にこう飾り気がない感じで、この、
あの木のね、あの素材のこの持ち味がもう本当にね、リアルに響きが出るという、あのそんなウクレレです。で見てもらうと分かるんですけど、このねコンサートウクレレ、ガズがよく使っているやつなんで、こういうところとか使っているところがですね、どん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 こう育ってくるんですよね。この分かります、使っ当たっているところの塗装が、はい、でこの指板のところとかもこういつもこう弾いてるから、こういうふうに削れてくるとか、こういうのがですね、あの楽器を弾いてるすごく楽しみというか豊かさでございまして、ジーンズとかレザーみたいに使って使って自分の弾くところがこう染まってくる、世界で一本のウクレレを育て上げていく、そんな感覚もね楽しめていただけるんじゃないかなというふうに思います。でさっきのソプラノ、こっちに置いてあるソプラノウクレレはいつもハニーさんがメインで使ってる、よく弾いてるんですけど、ハニーさんのここも見るとやっぱりいつもね指が当たってるところとかはですね、この塗装がこうツヤツヤしてきたり、あのこの指板のいつも指が当たってるところとか、こんなね本当に世界に一つの自分色のウクレレに育っていくと、そんな感じの、ウクレレになっております。はい、やっぱりなんといっても薄レレという名前通り、この薄さが特徴でございます。はい、もう今やね、Gラボウクレレを代表する、もうほんとスタンダード、ザこれこそスタンダードモデルという、もう安心のですねクオリティの高さでございます。はい、今日は薄レレの、ご紹介でした。ソプラノサイズ、コンサートサイズ、フレットとかピックアップありとかいろいろ選べる設定になってますんで、ぜひ、公式ページチェックしてみてください。よろしくお願いします。薄いよー。